お疲れ様です。お疲れ様です。なんだなんだお前さすらいのなんて言って。あ、そうそうそう。なんだ、さすらいの。まあいろいろあるもんで、ね。変態仮面。あ、変態仮面なんか仮面がなくなっちゃって。変態仮面。さすらいの変態仮面。変態仮面やつ。久々に登場なんですけど、まあ今日ちょっとね本当に神回になると思うんですけど。はい。まあこれはちょっと本当に営業からもう最悪。動画止められる可能性あるんですけど止められるんだったらいい最近ちょっと俺あのバシバシバッシングやってるんで社員から社員じゃねえかあれアンチ社員かもしれない社員じゃねえかあれ書いてるんですかいや最近最近すごいもんね食い込んでるんでよう書かれるでなはいちなみに今日はなんとはい一人親方発言別にこいつ従業員じゃないんですよ、ぶっちゃけ。ぶっちゃけ従業員じゃん。ぶっちゃけ。なんかそういう言い方良くないよ、みたいな感じで、なんか俺はちょっと見やめつけようだな、今。こんだけ俺こんだけどういう扱いもなんかひどいな。何っていうと、うち塗装の職人がまあ今、全部入れると40人ぐらい動いておるのかぐらいはおるかも。動いておるんですよ。毎日40人ぐらい塗装の職人だけで動いておるんですけど、実際にじゃあ従業員と、じゃあこいつ一人親方なんですけど、の違いって、従業員は1日いくら、はい、日給だな、ね、で何年だうちの会社8年ですね職人歴が27年まずいじゃんまず生まれた子供がもう父膨らんどるやねん今もう父膨らんでもう垂れ始めとるこれねん何とでも言えるっすよ生まれた子供が毛が生えてくるとか何とでも言えるっすよ生まれた子供毛生えてよお前ちょっと知らないでまあ本当にやっぱり27年だってうちの会社に7年ってことはちょうど20年目で出会っとんだよなああそうですで求人で来たは来たんだよな でもうちはその基本的に一人親方が何十人もおるみたいな感じなんですよ。で、その一人親方っていうのはどういうふうに給料体系かというと、一件やっていくら。で、それはもう現場ごとで違うんですけど、はい、ただまあこれさ、なんで俺言いたくないっていうと、一般のお客さんって結構勘違いするじゃん。はい、じゃあ一件いくらだったら、じゃあピンハネしそうんじゃねえのとか、はい、そのピンハネ業じゃんとか、はい、あとはそっちの方が高くなるでしょって。はい、だけど実際どうだ、まあ、給料でやっとるのと、請負でやっとるのって言ったら、そのコストが上がるお客さんに対してのコストが上がるか下がるかって言ったらああまあ人によるだろうけど僕は上がるっすね上がるよ上がるっすね、うん、でなんでって言うとやっぱきついもんなきついそれからきついでその代わりうちはもう常駐って言ってもうずっと絶えず現場がバー重なっとるんですよね、うん、でこいつはもう次の現場も次の現場も次の現場も次の現場まあちょっとコロナだもんねちょっと2、3日空いちゃうとか今の影響はあるんですけど、うん、基本的にずっと詰めるからもう専属なんですよでうちはその、まあ、何十人って、まあ、ほぼ 95% 以上は専属の職人さんがおるんでそこが今安いって言ったらあかんけどただ毎日続くから、まあ、ある程度は稼げるよそ行って単発でちょろちょろしとってやっとるよりは稼げる、まあ、稼げるで自分持ちはなんだ車とガソリン代とか高速代あ車ガス高速でまああと道具道具道具代これだよこれだよこれもあ違う経費じゃねえ自腹自腹だよこれはこれはこれも自腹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 ちなみにこのヘルメットは支給されてるんですけどそうですね、まあ、自分でちょっとかっこいいやつで買ったのあそうそうそう、うん、で人と一緒なら嫌なんで人と一緒じゃ嫌なんでどっちかっていうとお前会社に合わせちゃってるじゃんお前会社に合わせちゃってあ紫だなでも紫色はいろいろ変えるで社員になりたくてもなれないやつみたいなそうそうまあ実際だときついだろあきついですよきついと思うの、うん、やっぱねあの従業員の子たちっては10時3時昼で途中までやっとってもピッて休憩する、はいまあ、そんなんじゃ本当に、まあ、稼げんし稼げんし、うん、でお前も従業員で一時期やってたんだなで俺本当にすごい怒ったんですけど、うん、それひどいって思うかもしれんけど、まあ、もうだってひどいやつら同士が集まったら組織だからその業界だから塗装の職人ってもともとシッとみたいなやつバカになっとんだもんねなあもうお前はシッとみたいなそういう子も多いじゃん本当に現場行ったらもうくっちゃくちゃなことやるとか悪いことやるもんで、まあ、そのじゃあ俺がまあいい人で、まあ、ほんで俺本当に従業員に訴えられたことあるけど俺間違ってないと思ってるねやってることめちゃくちゃなやつが集まってるもんねこれで統一しなかったこれで統一ぶっ壊す塗装業界をぶっ壊すうそやりたいやりたそうやりたそうめっちゃ
バカじゃん。実際にじゃあまあ一件まあ何人がかかる？ああまあ15、10から15ぐらい、まあかかると思うんだけど、まあ実際どれぐらい大変？いやめちゃくちゃ大変ですね。休憩とかするの？休憩あしない。しない。しない。しとったらそんな稼げない。誰に言われたわけじゃないかな？俺らに言われてた。校庭に縮められたわけじゃないかな？ああじゃない別に自由なんだけど。うん。ただ自分でもうここだったら10日で終わるよとか15日かかるよとか、まあ連絡入れて。で次の現場入れといてねって自分で段取りしろ。自分で段取り、ね、まあほぼほぼな、ほぼほぼ営業ともうな長いからもう営業より詳しいからもうお客さんも全部話してくれるしな。ああそうです。お客さんの打ち合わせもほとんどやってくれるし、で自分で別に詰めてんよ。そんな無理な工程入れてたじゃないですか。ちゃうもん。ああそれだったらやれ。自分で見ていくもんな。自分で見ない。逆に空いたら嫌だもんな。あかんように自分で設定するのがいい。設定してくるんだよ。でそれでも何も休憩10時3時休憩なし。なしですね。冬は絶対ないです。おー、これやっとるわ。夏は飲んですぐやるっていうやつ。あーあー、そういうスタイルですね。飲んですぐやる。飲んですぐやる。すぐトントントン。巻いて巻いてトントントンでしょ。そうやったことない。それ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 やったことない。俺一番小さい時覚えたのマジで。めっちゃ悪いじゃん。ちょっとこれやつだと思う。糸みたいなやつ。なんかやるやつ。あやとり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 あれ覚えたら嘘あやとりの買っちゃうんちゃう有名だった町内一のあやとりあやとりだった女がやっちゃうバカが女の赤い糸を全部引っ張る実際には休憩なしなし昼は昼はその時によるですねあまあ取れそうだったら現場で見ながらここであまあ余裕そうだったら取っちゃうんですよ、うん、まあなかったらもうそのままゴー、うんそのままゴーするしかない。カノンから逃げて。ゴー。ゴー。マスクがよだれだらけだよ。こんなもん喋ってるの。本当にお前と喋ってるから面白いね。で実際にね、作業は何時間何時間？一応8時には来るんですけど。うん。まあそっから。まあ段取りとかして。段取りして。まあ今日も俺8時過ぎに来たらやっとったな。やっとった。うん。すごい来てないですよ。全然来てない。あ、来てない。言わんでいいんだって、お前。全然来てない。こんなもん YouTube が全部嘘つけいいんだって。若いでしょ。視聴者若いで。あ、社長頑張ってんだなって面白いやん。いや、一つですか見えないやつがすごかったっす。あ、そうっすよ、それで。何やっとったやつ、無理やってやつ。何やっとったやつ、無理やってやつ。最後はどれぐらいまで最後、まあ、キリがついたらもう時間は関係なしですね。5時にパッと。ちょうどなんかキリがついたらもうそこで止めちゃう。あ、そう。5時終わりは5時で止める。まあ、つかなかったら6時でも。やってくる。やってくる、ね。結構どれぐらいやるの？じゃあ週に残業ある結構。まあ5時過ぎるから。夏場はやっぱあるですね。なんで？ちょっと明るいで。ああ。ここまで数も叩くしな。ここまでやっていこうかなっていうのはやっぱある。で月大体どれぐらい？ぶっちゃけどれぐらい？あのまあ現場の数がよば。ちょっとこれお客さん聞いてるから。数ちょっと待って。いや現場何件ぐらい？何件やったらいいじゃん金額分からへん。ああ2件は必ずやっちゃう。2件は必ず。必ずやっちゃう。でまあ金お金で言ったらいくらぐらい？2件だと、まあ、これちょっと P 入るかもしれないね。ピー別にまあ言っていかんことないんだけど、確かにもうだってこれぐらいのクラスは2万5000円3万だもんな。でお客さんそれ高いって言うけど、これ2万5000円で会社が常用で1人頼むっていうのは、だって会社員でサラリーマンでさ、もう10年20年でバリバリの人間だったら40万とか稼ぐわけでしょ、はい、そうすると社会保険があってでボーナスがあってっていうと、ほんと1日3万でも20日で60万でしょ、はい、3万で人頼めんでね多分営業マン。そうですね。常用っていうか1日いくらで営業マンじゃ頼むとしたら40万もらってる人だったら3万払って言ってみるかる、はい、うちの会社のじゃあ40万もらってる営業がおるとするじゃん、はい、1日3万で貸してくださいって言っても別に儲からんもんな。実際じゃあ、まあ、2件から3件ぐらいやるとして月いくら稼ぐ、うん、一番最低で、うん、それ2棟の場合、うん、最高は最高まあ3棟うち7年で最高いくら稼ぐ好き？まあこれちょっとじゃあこれシークレットだもんね。これ手でやっとこうかな。今ピーってやっとこうで手でや手でこれ分かる？大体分かる？何これ何も分かんないですね。ポクピンポン。そういう意味や。だけどお前。ちょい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 そんなことやってるんですか？そんなことじゃあやばいなマジでこれこれ感じないこれ実際にはその経費どれぐらいかかる？ガソリンとかまあ車を持たなかったしな。車経費つくのに1月10万かからないですね。月
10万、うんまあ、でも車両代もあるだろ。車両代もあるんですけど、あ全部入れて10万もかかる。あ保険代もまあじゃあ10万ぐらいですよね、一月だと。で養生とかローラー全部入れて月10万ぐらい、月10万ぐらい、うん、だまあそれ予約かかってくるってことやな、やっぱ逆に10万だもんね。で車保そこから入らなかったしな、そこから車保とか自分で健康保険とか入らなかったし、で一人親方保険とかも全部払わなかったろ、うん、だから、まあ俺は別にぶっちゃけ安いと思うけどね。大変なこと何が大変？全部大変ですよ。全部大変だよ、確かに。まあでもそうだよな。で手直しもあるしな。ああ、まあ広かったな、うん。で大変な部分もいっぱいありますよ、もちろん。どう？他に何かある？大変だろう。まあ大変って言ったら。雨が続くと大変か。ああ、雨が続くとまあ予定しとったあれ自分のあれより伸びちまうもんで。そうだよね。そこが大変ですよね。梅雨時、ね、雨梅雨時、はい、ない梅雨時はない、何もない雨だったらないなんかお前うちの会社ひどい会社みたいな言い方するんだよ、あるだろう。なんかいやでもあの現場は立っとるよな、ちょっと時間かけてやるってことだろ。そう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 、現場立っとるよな、まあ、2件やるのが目いっぱいぐらいかなっていうぐらいの感じ。でもなんか雨養生とかしてやったりしろよ、どうしても雨続くと。いや それはやりたくない。なんで？いやもうよくね。なんで？あの湿気がやっぱあるもんで、品質が下がるもんで、あのそれ逆に良くないもん、やってない。こだわっとんね。やってない。こだわってるもんな、ほんな。やっぱもう何ツヤとかの。ツヤは飛ぶ。あツヤの立ちが悪い。飛ぶ。ああそれ。やるならもう天井しかやれない。雨に。ああ逆に？逆に。ああなんかもう仕事の話で暑いな。暑い。ちょっとめんどくせえわ。ちょっと面倒くせえよ。いやそう好きなんだよな仕事が。あ仕事は好きですね。うん、その話なんて急に面倒よかもな。仕事は好きですね。やらないっつって。うん、であとなんか自分にこだわってるとこあるの？こだわってるとこ？うん。こだわってるとこ。ここは誰も負けんようにやってるよみたいなとこあるの？いやそれない。前の塗り替えの人がくしゃくしゃになってるやつ。あれはひどかった。結構あるやっぱ。あたまにあるっすね。あるのはまずないんで。あもうヨルタみたいな職人やった。ヨルタは職人ですよ、うん、見えんとこは塗ってなかったもんで。あもう見えんとこ塗ってないんだ。塗ってないですよ、よく見るとおる。あおる、やっぱ現場で撮っておる。現場で撮ってこれ汚い。どういうとこが悪い？やっぱ見えんとこ塗ってないとか。見えんとこ塗ってないとか、あと、うん、まあバシッてやったらそのまんま放置だとか。どういうこと？あのトイレとかにバシッてローラー跡が残っちゃってもう消えないっていう。ああそういうこと。ボコボコの跡が。そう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 、ローラーの跡が出ちゃって。色じゃなくて。色じゃなくて、ああ塗料がモコモコモコってなって、うんまあ、こういう感じみたいな感じで、うんまあ、これ色上から塗ったら分からんけどボコってなってる。そうボコってなってるとか、はい、色真っ赤に黒で塗ったら分からんじゃんこれね、真っ白だけど、はい、だけどこれモコってなってるってことな。モコってなってるってもう消えない。あローラー名がもう出ちゃった。もう出ちゃう、消えない。削るぐらいしかない、ね、削るしかない。サンダーかなんかでもバッかけるみたいな。ああそういうのやっぱある。ある結構ある。ある結構ある。そう、まあ、たまに綺麗な前回が綺麗なところだとやりやすい。ああもう綺麗に塗っとんなーってなる。すごいのが仕事の話になると全然キャラ全然違うっすね。さすが職人だねお前。うれしそう。めっちゃうれしそう。さすらいで、さすがさすらいで。すごいわ。さすがにそんな緊張して指こうやってやってるんだよ。やばいってまぁ。緊張した緊張、まあ久しぶりだもんでな。何しゃべろうなと思って。何しゃべろうって別に大してしゃべってねえよお前。俺が振っとるからしゃべってるだけや。大丈夫だけや別に。まあそんな感じです。今日はじゃあ27歳の27歳のおっぱいをちょっと垂れ始めてるよってことをお話ししました。これ最後に使ったもんね、最初のやつも使わなかったもんね。今日は27年間、はい、塗装一筋大石先生でした。はい、チャンネル登録と、あいいね、お願いします。いいね、お願いします。また見て、どうも。もう急にキャラ変えた。怯えとる。はい、楽しかった。で親しみに出るって言うね。あ親しみに出るって危ないな。ちょっと緊張した。緊張しとったお前今あの。いや全然緊張しないと思う。死に死に緊張してない時の方がお前もっと喋らんよ。緊張したら多少喋っとる。喋らん。喋らん。まあ塗装職人結構多いもんな、喋らん。ほとんど喋らんじゃん。そうだな。ガチガチになっとったじゃないですか。人少ないですよね。あ口数が少ない。少ない。まあ、みんなそういうの多いみたいな。好きなのかな、一人で。もっともっと。
ー